棚橋ファンよ、やったな棚橋ファン、やったな、やりやがったな。うん、プロレス総選挙1位おめでとうございますはい、ということで今日はですね、ちょうどタイミングとしてね、プロレス総選挙の1位が決まって、プロレス総選挙発売され、雑誌がね、ナンバーという雑誌があるんですけど、そこで行われているプロレス総選挙の結果が発表されましたということで、はい、まあ今までですね、2017年はですね、はい、こんな感じで内藤さんが1位だったんですよね。2017年内藤さん、これ1位になると表紙が飾れるっていうことで、ナンバーの表紙、2017年の内藤さんです。かっこいいね。そして2018年も内藤さんでございました。はい、かっこいいですね。そして今年2019年令和元年は玉橋ひろしでございますということです。ナンバーのプロレス総選挙、そして今回のプロレス総選挙が最後ということでまあ最後がね、棚橋選手になったということでございます。はい、今日のお話はそれだけですまあ特にねネタがないんでね、あれなんですけど。まあでもこのプロレス総選挙でなんですけど、最終中間速報まではですね、内藤哲也1位だったんですよ。うん。内藤哲也1位だったんです。で、しかもその最後の最後に集計する前日まで、だったかな？もう、内藤哲也1位だったんですよ。で、その時、どうやら、棚橋弘志との差が、610ポイント差ぐらいだったらしいんですけど、それをもう最後の最後にポンと抜かれて棚橋選手が1位になったということみたいなので、まあもう内藤哲也は実質3連覇ですね、うん、実質内藤哲也実質3連覇じゃないかな、これ、うん、僕はそう思うぞ、内藤ファンとしてはね、うん、だからまあ僕の表紙は今心の中にあります、ナンバーのねナンバーの表紙はもう僕の心の中にあるから、うん、ナイト3連覇しちゃったから俺の中でまあいいんだよ、2年も取ったし、まあこのなんていうんですかね、その頂点、ある意味頂点を迎えたロスインゴ人気にストップをかけたのは、もう正直言うと内藤哲也でも誰でもなく、もう新日本プロレスそのものですからね。はい。これはまあしょうがないっちゃしょうがないかなっていう気はしますよ。一生、まあでも、それでもね、結果見てもらうとわかると思うんですけど、一生懸命ロスインゴストップ、ロスインゴ人気にストップをかけようとする新日本プロレスだったわけですけど、まあ、ロスインゴ勢がね、もう全然上位にいますから。やっぱね、このロスインゴベルナブレスっていう、ね、ユニットの人気はね、ファンの数だったりとか、まあそういったものはやっぱり本物なのかなというところはやっぱり感じていますよね。まあしかもその、上位の中にですね、1年間試合をしていない高橋ひろむが入ってくるとかですね、まあすごいことですよね。だからまあ、ある意味票割れしちゃったかなみたいなところは、ロスインゴ全体的な人気が上がったことによりみたいなね感じはしますけど、まあそれはなんか統計が得意な皆さんにね、このナンバー3年間の投票統計を見て、なんかこうね、いろんなことをジャッジするみたいな方向のね、ブログとか書いていただければと人任せ人任せでね、やっていきたいと思いますけど。まあ、ということで、棚橋ファンの皆さん、本当におめでとうございました。まあ、ぜひね、ナンバーを書店で買ってですね、いただくといいのかなと。まあ、僕の地域がですね、多分、おそらく、発売日に出ないんじゃないですかね、書籍っていうもの自体が。なので、まあ、オンラインで買うんだったらいいとは思いますけど、そうでない場合は多分、遅れてしか買えないと思うので、まあ、しばらくしてね、あれば
まあ、多分本はね、僕買わないんでね、買わないかなとは思いますけど。はい。ということで、ね、ナンバー総選挙おめでとうございますっていうのと、あとね、まあ、その内藤哲也つながりで言うと、あれ、どこや、はい。やばい。はい、内藤哲也のエピソード、内藤哲也自伝ですね。のエピソード0?あ、トランキーロか。で、エピソード2ですね。第1巻も僕は書籍で買い、第2巻もまあ書籍で買いということでございまして、まあこちらに関してはですね、次僕は入院しますから、入院して、前回1週間ぐらい入院してたんですけど、次の手術して、入院するのに、次はね、10日から2週間はかかるって言われたんですよ。そして全治2ヶ月っていう風に言われたんですけど。なので、その入院してる間にね、この本はね、読もうかなと思ってます。まあ、活字がね、なんせ僕は苦手なもんで、あんまり本読むってことはないんですけど、まあ、これはわりかし読みやすい本に、文字数とか行数とかそんな感じになってるから、比較的読みやすいんじゃないかなという風に思ってますので、まあ、これも読みたいなと。はい、いうふうに思います。ということでね、皆さんも、総選挙ね、誰に投票したのかというのをですね、コメント欄とかに書いていただくといいのかなと思います。ちなみにね、僕はね、投票したのはね、やっぱね、1位は内藤哲也で投票したんですよ。で、2位と3位は、誰にしようかなと思ったけど、やっぱロスインゴかぶりを防ぎたいなというのもあって、2位と3位誰に投票したっけな女子レスラーにしました、2位と3位は。はい。で、そのうち、あ、そうだから、2位と3位は、中野タムとジャングル京奈に投票しました。はい、やっぱね、内藤さんをなるべくこう、上に押し上げたいなっていうのもあったので、内藤さんとそれ以外は、こう、新日にかぶらないレスラーにしようかなと思って。で、まあ、中野タム選手っていうのは、まあ、皆さん、中野タムでね、検索してください。スターダムの所属の、女子レスラーなんですけど、まあ、可愛いんすわ。僕、好みのタイプなんすわ。なので、まあ、ね、投票したっていうのもあるし、ジャングル京奈選手に関しては、まあ、そのプレイスタイルも好きだし、ジャングル京奈選手も僕好みのタイプなんですよ。なので、ジャングル京奈選手もスターダム所属です。はい。なので、スターダムのね、プロフィールとか見に行ってもらうといいのかなと思うんですけど、あとね、ジャングル京奈選手の、太もものラインがめっちゃ好きです。はい。すごくね、鍛えられたラインだし、やっぱね、ボディラインっていうのはですね、みんながみんな同じラインにならないんですよ。どんなに筋トレしたとしても。どんなに筋トレしたとしても、やっぱ脂肪とのバランスとかもあるし、脂肪のつき具合とかにもよって、ボディラインって全部変わってくるんですね。腰回りもそうだし、その肩回りとか腕とかね、その辺もそうだし、っていうのを考えたときに、まあ、いろんなボディラインの人がやっぱいるわけですよ。もう、ほぼ DNA と言っても過言ではないんじゃないですか、これね。そんな中で見せる、そのジャングル強の選手の太もものラインっていうのが、まあ、とても素晴らしいなと。はい、いうふうに、僕個人はね、非常に思ってますので、はい、ぜひよかったら皆さんもスターダムね、見ていただくといいんじゃないかなというふうには思います。意外とですね、可愛いだけじゃなくてかっこいいレスラーもスターダムは多いですから、うん、木村花とかもね、選手とかもかっこいいですからね、非常にいいんじゃないかな。影選手とか葉月選手とかもうね、夏すみれ選手とかね、アンドラス、宮城選手とか、ね、トーラ夏子選手とかいますけど、まあ、ぜひ、スターダムがね、僕見てる感じだと、スターダムが今一番バランスがいい感じがしますね。
選手バランス、プレースタイル、ね、試合内容、うん、すごくバランスがいい気がします。新日本プロレス好きな人は結構入りやすいんじゃないかなっていう感じはするので、まあ、よかったらスターダムの方もですね注目していただければというふうに思います。まあ、あの、田中選手おめでとうという話からですね、全然関係ない話まで言ってしまいましたけど、まあ、ぜひ、あの、田中ファンの皆さんはですね、あの、書籍購入して、ね、まあ、それ以外のファン、ロスリングファンもですね、あの、いろいろこう、今回の内容は、その、内藤哲也のインタビューもあるし、高橋ヒロムからのスペシャルメッセージもあるし、みたいな状態になってるらしいので、ぜひ、あの、買っていただいて、読んでいただくのがいいんじゃないかなというふうに思いますので、購入して、楽しんでください。ということで、このチャンネルの高評価とチャンネル登録もね、ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。アースタルエゴ。アディオス。